してビリビリなんで強く押してビリビリって知ってるもん俺強く押してやってやだよ強く押しもうめってちゃやったことあるからやっていいからレンにやられたやっていいよいやいややってみてもうやだ痛いもんやってみていいか痛い知ってるら俺やってお願い先入観捨てよ。やった方がいいとじゃあ試していや私やったらもうつまんないかやっちゃおうらいい大丈夫大丈夫やって早くじゃあおばあちゃんでいいやっておばあちゃんでいいでしょはい開けてあげるからはいはいもっと強く押すね。強く押さなきゃ痛いもんこれやって早く痛いもんこれビリビリって書いてないよ早くやってビリビリって書いてないよやっていいから早くやって痛いマジでくせえ。マジで足くせじゃあえなんかねじゃあこれ持って帰るねはいドッキリ大成功それは普通のペンですパート2それでは次回の動画を見てくださいさよなら下に再生したったらそのまま見てくださいさよならなんで普通のかよマジでクソかな